かみなさんのモディティタイムズへようこそ。今日も引き越えで頑張っていきたいと思います。はい、今日はですね、またですね DT の好きな、ガチャガチャ動画になります。イエーイ。まあ、あのガチャガチャ動画といってもですね、皆さん、ご存知のように、DT はですねガチャガチャも好きですけど、観葉植物もねやっているっていうことでですね、ちょっと面白い、ちょっと面白いね、ガチャガチャを見つけてきたので、ぜひですね、皆さんに、見せていきたいなと思います。そして、なんとですね、DT、神がかりな、引きを見せたので、ぜひ皆さんに最後まで見ててもらいたいと思います。さあ、果たしてガチャガチャの中身は何なのか、ぜひ皆さん最後まで見ててください。それでは、行ってみよう。はい、それでは早速ですね、皆さんにどんなガチャガチャを落ちしてきたのか、紹介していきたいと思います。すいません、ちょっとね、声を出しすぎてですね、試合で声を出しすぎて、ちょっと声が枯れているのでもっと低い声になっているかもしれませんが、皆さんぜひですね、気にしないでください。はい、ですね、今回買ってきたガチャガチャはですね、はい、ポン。はい、なんとですね、4種類あるガチャガチャでですね、4回でコンプリートしました。持ってる？DT 持ってるということでね、何のガチャガチャなのかっていうのね気になると思います。皆さんにお見せしていきましょう。実はですね、今回ちょっと面白い、初めてやってみるガチャガチャなんですけど、フィギュアとかね、前回はねフィギュアとかいろいろ紹介してきたんですが、今回は違います。今回はですね、なんとミニチュアガーデンという、はい、今1個開けますね。今回は、はい、こちらです。じゃん。はい、ミニチュアガーデンというね、まさかのガチャガチャでですね、ハーブが育てられますよというこういった、ガチャガチャを見つけてまいりました。はい、見つけたというかたまたまスーパーでやったらあったんだけどね、まあ土を、入れてです、植えてですね、それに種を入れて、そうすると発芽するという、あれ、ね、ハーブのね、ガーデンになります。すごいちっちゃいね。今一つ目開けてみましたが、見てください、ちっちゃい。あまり大きさ分かんないかもしれないですけど、すごいちっちゃいです。こちらはですね、全4種ですね、なんですけど、見事4回でコンプリートしたという DT、果たして何のハーブなのかというと、タイム、カモミール、ワイルドストロベリー、バジルですね。この4つがですね、DT 見事に一発で全部当てました。ということで早速ですね、作業に移りたいと思いますので、皆さんそれも最後まで見ててください。はい、それでは早速ですね、作業していきたいと思います。まあ育て方なんですけど、1、ぬるま湯、土をぬるま湯で戻して種を植えます。2、土の表面を乾かさないように保ちます。3、発芽します。そんな簡単でいいの？こんな簡単なの？発芽するまで。ということで、まずこの土ですね、土をぬるま湯で戻す、すごいなんかキャンディーみたいな土ですけど、まあ、当然こうなってくると寄ってくる子がいるよね。ここにこれは何、戻すって言ったら何、このままここ入れてお湯を入れればいいのかな、どうなんだ。ぬるま湯を用意してきましたので、早速戻していきたいと思います。これはここにこうやって入れたらいいのかな、これで戻っていくのかな。お、なんかでも、おーおーおー、すごいすごいすごい、お湯を吸収してすげえ膨らんでるけど、でそこにこの種を入れるらしいですね。カモミールですね、1個目に入れるのカモミールのこの種を多分この真ん中にですね、このようにこのように入れていきます。さあ果たしてこれで完成なのか、ちょっとよくわかんないですけど、
これでいいんじゃないかな。はい、結構なんだろう、こんなんでいいのかっていう感じなんですけど、さあ不安ですね。はい、1つ目完成しました。はい、じゃあ2つ目いってきます。よし、種入りました。よし、これでいいかな。はい、これで、とりあえずですね、すべての工程が完了いたしました。ゴミだらけ。はい、果たしてですね、このイメージの通りに、綺麗に出来上がるのか。でもしね、ちゃんとうまく出来上がったらね、あの DT キッチンでですね、料理で使いたいと思います。はい、それではですね、完成したものを、皆さんにお見せしたいと思います。はい、ですね、猫マムシに邪魔されないような場所を考えた結果ですね、このココナッツプラムのですね、上に置いとけばいいかなと思ってですね、こうなりました。ミニチュアガーデンですね、緑がタイム、黄色がカモミール、赤がワイルドストロベリーで、青がバジルですね。はい、果たしてですね、ちゃんと芽が出てくるのかどうかってところもですね、今後皆さんお楽しみにしていただください。まあ、他にもね、こんな面白いガチャガチャあるよとかね、あればね、DT 探しに行くんでですね、ぜひですね、皆さん言ってくれればと思います。はい、今日はですね、 DT の、ガチャガチャとね、観葉植物を両方ね、いっぺんに皆さんに体験してもらう。はい、お風呂が来ました。はい、お風呂が沸きました。こういうタイミングが悪いのもね、DT かもしれないです。はい、そんなことないな。はい、それではですね、今日はですね、このガチャガチャのね、ミニチュアガーデンというね、実際に、種からですね、ハーブを育てていくっていうね、動画を撮りましたので、皆さんぜひですね、いいね、グッドボタンだったりね、高評価、チャンネル登録の方ですね、よろしくお願いします。はい、それでは今日はこの辺にしておきましょう。 See you next time! Bye-bye!